私もそこにすればいいのか、うん、1日2回してる今日え、やった重いわこれにさ、一人でやろうや。あ、それめっちゃいい感じじゃん。すごい。なんかさやかちゃんのさアップじゃね、めちゃくちゃほら、え、ほんとだ、え、ほんとだ、ね、え、あれじゃない、アップなってんじゃない、そっちがアップだよ。え、違う、ひ、あれなんだっけ携帯がさ、機種がアップ、なんか広角、あ、そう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 、何あれ、 10R、 あ、11 Pro だわ言われたよ、太平洋コンビで近こっちこっちの感覚で近づくとこっちめっちゃ近いもんね。嘘、こっちが普通だと思ってた、ね、近いね、違う、そう、今も広角なんだね、めっちゃ遠い、めっちゃいい感じじゃない、うん、普通に、え、いいな、なんかあるよ、お腹いっぱいの、今のは結構お腹いっぱい、うん、あとが心配、ちょっとこれからがさ、うん、内緒で持っていく、隠していく、あ、ダメだ、みんな足隠していく、みんなには足だよみんなには足だよ、あおみさんと話してるの初めて見たって言われた、うそ、ショールームでたまにね、うん、いる、てか普通に喋るよ、うん、こちら会ったら、おおおおおお、言うた、夜はやる配信、3回になっちゃうの今日も頑張るやん、いつも普段やんないのにみんなびっくりしちゃうよね、今日、今日どうした青海みたいな、いやでも青海さんファンからしたら嬉しいね、嬉しい、うん、ほんと、近っ近すぎ、うん、そうだよ、青海さんは今年成人式、そうです、おお、明日、明後日か、明後日成人式ライブ、うん、成人式、あ、そう、公演があります、イベント、いいなぁ、まあでも今年ね AKB 成人式がないから、そう、随分その公演でやらさせていただいてもろて、あもろて、みんな使う、します、いいね、楽しみだね、楽しみ、いいなぁ、私も参加したいなぁ、うん、なんで言った、なんで言った、なんで言った、参加したいな、参加したいな、さやかちゃんいつ成人式したっけ、去年、一個上か、そうだよ、え、そうなんだよ、神戸、私の方が上なんだよ、そうです、見えないよね、フェッピが同い年、フェッピと同い年、うん、フェッピが私の一個上、もう一個上、うん、あ、そっか、そうなんだよ、で、え、キャノンティがそのもう一個上、そう、へえ、みんな一個ずつ、すごい、そうなんだよな、成人式イベント外れたぜ、だって、うん、でも DMM で見てください、はいはい、倍率高そうだもんな、確かに8人、うん、でも8人だよ、8人か、うん、公演人数と同じなんだよね、同じ同じ、え、9期はなーやん、みっちゃん、かえにゃん、かえにゃんか、そっか、4人もいます、やばくない、8日4人半分もいるんだ、半分だよ、すごい、花束ありがとう、レピオ、あれひなピオって呼ばれることある、うん、たまにたまにかな、うん、でもみっちゃんが呼んでるイメージ、みっちゃんひなピオって呼んでくれるし、あれおるさんは違うわ、誰かもゆうゆうさんもひなピオって呼んでくれる、かわいい、そう、自分で決めたの、うん、なんか中学校の時ってさなんかさ、うんうん、名前ニックネーム作ろうみたいになってさ、あるね、なんとかメロとかさ、なんかなんとかなんとかパンマンみたいなあるやん、あるそういうのもあるやん、それでいいのひなぴよだったんやん、あ、そうなんだ、それでなんかニックネームは作っといた方が印象がつくみたいなの聞いて、あ、まあそうだね、そうだからしたけど感覚が強すぎてファンになっちゃった、あおみさんになっちゃった、ひなぴよ、うん、でも青海さんよりちょっと若干嫌、うん、いやもう慣れちゃったよね、もはや、あ、そっか、うん、だから逆に先輩がひなのとか呼んでくれたりするのたまに、うんうんうん、そういうの聞くとなんかってなる、キュンってえ、わかる、嬉しくていいよね、うん、ひなのって誰呼ぶ、ひなの、ちかこさんもひなのだし、そうなんだ、ルアトさんもひなのって言ってくれる、
古畑さん基本みんな下向いてるよ ね、 ね、あれ大きいよな、かっこいい、もう惚れるもんね。あとね、惚れない人はいないと思う。エゴさんも最近ひなのちゃんって呼んでくれるの。そう、天海ちゃんだったけどひなのちゃんって呼んでくれる。そうなんだ。たまにキュンってするもん。嬉しいね。あとはイズリンさんもひなのだし。あ、そうなんだ、うん。あとなんか海海とか海ちゃんとか初めて聞いた。名前クマさんとか、かわいい。あとソーダさんとか。そうなんだ、うん。あとあれゆきさんは海ちゃん海海とか呼んでくれる。そう、そうなんだ。あとオルさんは なんかひなのなのって言ってる。ひなのなのかわいい。かわいいよね。え、誰とだっけその掛け合いしてたの。あれモバジーだ。そう、モバジーがそうずっと言ってきて、なのにひなのなのみたいなことをずっと言ってたら、それをオルさんが聞いとって。あ、そうなんだ。そう、それでなんかなんだっけなんかそれやりたい私もみたいなこと言ってくれて。へえ、なんなの。すごい、撮影の時ずっと言ってたもんね。うん、なんなのみたいな。なのなのってずっと言って、かわいい、誰なのみたいな。なのなのってずっと言ってた。一番使えるね。うん、へえ、ひなのちゃん、ひなぴよ。さやかちゃんもあおみさんだもんね。冬っぴもあおみさん、キャノンティーもあおみさんかな。あおみさん以外呼べないな、今さら。なんかそうだよね。ひなのもさやかさんって呼ぶわ。え、ちょっと待って。めっちゃ遠いんだけど。あ、さやかって言うわ。さやか。嬉しいけど。さやかさんちょっと誰も言ってないからな。え、ファンの人もさやかなんて言わないでしょ。言わない。え、でも本当にたまにいるけど。いる。え、誰、なんて呼ばれてるの、さやかちゃん。私さやしか言わない。あ、そっか、さやか。そう、そっかそっか。そうそうそう、さやとも言わないもん、ひなの。さやかちゃん、そうだね。いや、ひなのさやかって言うわ。古畑さんさやか。なんか普通のさ、高校とかの友達に呼ばれてる感覚。うん、そうだよね。ひなのもみんなひなのだもん。天海さんなんてマジメンバーだけよ。私呼ばれてるの聞いたことない。ね、そう。超可愛い。喋れないもんな、なかなか。そう、後輩と喋る機会ないよね。うん。いや、ひなのずっとさやかちゃんのとこ、多分口しか映ってない。本当に違うね。そう、全然違うね。なんでだろう。ね、後ろさ。壁が汚いのかと思ったらさ、画面なんだけど。あ、そう、めっちゃ割れてんの、やばくない？これ見せたい。さやかちゃんの携帯で見せていい？なの、割れてる度合い。いいよ。見て。わかります？この反射して。あ、見えないか。見えないかな。これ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 。わかる？これ。なんか変な感じだね。ボリューム同士が映ると。割れたんですよ。そうなんですよ。バリフォン、バリフォン。懐かしい、バリフォン。何ガッツナイターって。何それ。何ガッツナイターって、みんな言ってる。え、何ガッツナイターしか見えんって。え、聞いたことない。何それ。ナイターなのは分かった。ナイター。あ、これだな。あ、そういうことですね。ガッツナイター。全然分からなかった。ね、何言ってんの。あんな分かった。そうですよ、これからね、収録があるんですよ。もうまだなんでね、まあ、何も言えないけど、うん、まあとりあえず楽しみにしておきって感じじゃない。そうだよ、前回はめちゃめちゃ笑ったから、うん、今回は絶対楽しいよ。ツイッターが研究生になってる。そう、なんか研究生なんだよね、まだなんか。え、そうなの。なんかショールームがね、ここでも TMS なんだけど、よくわかんないの。ちょっとショールームの仕組み未だに理解できてなくてさ。私昇格した瞬間いろいろいじったよ、設定。んもうね、あ、もう変えた。そうそう、変えた。わかんない、わかんない。まあいっかと思って。そう、忍者の内容待ちでございます。そうです、そうです、そうです。お菓子を食べて。もうお腹いっぱいなんだけど。やばい。ねえ、これ食べるとさ、結構喉乾くよね。だからさっきずっと飲んでたの。ごめんだけど、今が3杯目だからね。めっちゃ入れますか。あります。あ、結構入ってなかった。飲みます、うんうん、入れます。お入れ。あ、すごい飛ぶ、すごい飛ぶ。あ、ありがとうございます、ね、失礼します。では乾杯しましょう。乾杯の温度を取りたいと思います、私が。はい、お願いします。じゃあ普通のでいきますね。普通の、いきますよ。
はい、じゃあ皆さん今年もよろしくお願いします。よろしくお願いします。乾杯。乾杯。イエーイ。なんか KP って言うかと思った。いや古いよ KP は。もうごめんだけど古いの、うん、ちょっとやばい、うんうん、古いですよ普通だって普通ので行きましたよ。もう本当に口ごめんね。さやかちゃんとか口です。私本当だ。日本酒ですか？違います。これは梅酒です。嘘。なべちゃんもさ、成人式迎えたからさ、みんな飲みに行きたいよね。飲める面でなんか飲みに行きたくない？あ、行きたい、ね、行きたい。いいな。でもみっちゃんはあれか、ん、あ、もう二十歳かも。二十歳です。カイニャンはもう二十歳？二十歳だね。カイニャンも二十歳だし、あ、ナヤンまでじゃない？ナヤン、ナヤン、おもろい絶対。あいつのおもろい。あいつ欲しいわちょっと。ナヤンは欲しい。欲しいね。絶対おもろいもん、そんな。想像つく。よって暴れるなよだって。あんあれ前振りです。これ前振り？振り？振りですね。振り。暴れます。面白いな。でも犬のお酒弱いのめちゃくちゃ。そうなんだ、うん、意外でしょ。意外、めっちゃ強そうって言われるんけど、本当に飲めなくて、うん、ほんとほろ酔い。なんか本当にコンディションってさ、うん、その日によるじゃん、めちゃくちゃ。まあまあ、そうね、わかる。そうね、で本当に、うん、いい時はいいんだけど、うん、悪い時はほろ酔い一貫でもうバタン。やばくない？やばい、やばいよね。え、めちゃくちゃ。いや、ホロエとほぼジュースじゃん。やば、え、じゃ結構主語？主語じゃないけどもしかして結構主語？え、どんな感じ？どれぐらい飲める？え、普通にさ、うん、チャミスルとか飲める？あの、え、韓国の酒。あ、あれか。とか焼酎は。じゃあ、あ、飲まない飲まない。何飲む？何好き？いつも普通にスミノフしか飲まない。え、スミノフってまあまあじゃない？でも、え、でも 5%、4%。 スミノフ、スミノフ味が無理かも普通に。あ、そうなんだ、うん、あとなんだろう、何飲む？よくあれとかは？レモンドとか。あ、飲んだ飲んだ。あれ美味しい？普通そんな、なんかね、関係あんま好きじゃないの。なんかお店のお酒の方が好き。私お店は絶対飲まないんだよな。何時飲んだら？お家。本当に？そう。みんな何飲んだろう。私まだビールは飲めないの。ビールのみんなの美味しさわかんないけどさ、やっぱ友達とかさ結構主語が多いのね、うん、本当に多いの。本当に多いんですよ本当に怖いぐらい。ちょっと多そう。そうで、なんかその、うん、なんかやっぱ、うん、なんか一発目はビールっしょかっこいい。怖い。ついてけないな。ついてけない。無理無理無理。でもな、その美味しさを気づける年になってみたいな。ね、羨ましいよね、うん、いいな。あ、ストカン、あれね、ウイスキー。え、ウイスキーまずいよね。そうなの？本当にやばい。うわ、じゃあ飲めないわ。いや本当にウイスキー、え、だって40度だよあれ。え、やば。そう、それは無理だ。女の子、女の子、女の子が強いの、私の周り。ダメさんだけ可愛い。そう私だけ。みんなビールとかワインとかそのいろいろ頼むじゃん、ウーロンハイとか、うん、なのはすごい。なんか、かあれなんだ、カシスオレンジ。かわいい。カシスオレンジかマンゴージュース。本当に本当にお願いだから今日だけは飲めないみたいな。本当にお願いみたいな。本当に飲みたくないって言って。確かにカシオレが一番美味しいかもしれん。私も好きだもんな。いいよね、うん、カシスオレンジで顔真っ赤だからね。普通かわいい。やばくない？そうなんだ。お願い、マンゴージュースしか勝たんから。マンゴー美味しいね。かわいい。まあ、確かに。でもさ、お酒より普通にジュースで十分って感じよね。そう、ジュースの美味しい、ジュースの方が美味しいもん、お酒より全然。で、うん、アオミさんの女弱いよ女子アピールだね。あれそうなんだ。それ、そうでありたいよ。ありたいよ、ひなのも。本当につらいの。なんか本当につらいの。なんかもうさ、ひなのお酒って今ワードだけで本当にもうダメ今。あ、そうだね、うん、え、やばいの、これから収録やばいよね。大丈夫？大丈夫じゃない。あ、
やばいってみんな。飲めないのも辛いよ本当に。楽しいんだけど酔ってる人周り見てるのは、うん、なんか羨ましいって思う飲める人。確かに、うん、いいね。いいなと思う楽しそうで。そっか、でもずっと飲んでると強くはなりそうだよね。うん？あ、そう言うよね。そうだよね、強くなるって言うよね。そうなんだ。周り強いって大変。青海さん酔っ払ったらめちゃくちゃ喋る。あ、そうなの。今喋りになる。やばい。マジうざがらみめっちゃする。なんか大丈夫そうみたいな。一つ一つ飛んでくる。そうそう。だからみたいな。なんかね、もう今一回そう友達に動画撮られて見たの。うん、それ見た時はなんかなんて言ってたんだっけ。なんかやばかったよ。なんか。めっちゃ気になる。本当になんか。本当にしっかりしなみたいな。本当にダメでしょみたいな。なんか自動ドアでさ、うん、なんかマンションの自動ドアってさ、ピッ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 って番号を押さないと開かないじゃん。うん、だけどなんか今のはそのマンションのドアに向かってなんかその自動押してくだ押すと開くドアってあるじゃん。それをないのにずっと押してるの。押してんのに開かないんだけどみたいな。何これみたいな。壊れてんじゃないのみたいなのを一人でドアと向かってやってんの。本当にやばかった。やばい。だから自分ちょっと待ってね友達がちょっと待ってね今開けるからねみたいな。そう。ちょっとお世話係がいないとね。そう誰か友達いないといないの本当にやっていけない。これはもう一人で飲んでいけないね。そうだからひなのはもう弱いし、そうやって調子乗っちゃうからそうやっておしゃべりになってだから本当にあれダメだよみたいな仲いいことしか飲んじゃダメだよって友達に言われてる。ちゃんとそこ行ってよかったね。そう絶対飲んじゃダメだからねみたいな知らない人とか絶対ダメだよって言われて、そうマジで気をつけてねってめっちゃ言われる。そうなんだ、ちょっと意外だったな。そう、新しい亜美さんを知れた気がする。そうだね、今日はそんな亜美でした。みんなも初めてなんじゃない、うん、知ったの。そう、友達めっちゃいい子なの。いいね、すごい。コントみたいな。事実なんです、これ。実話なんですよね。面白い。亜美さん将来そういう仕事ついてる。どういう仕事？どういう仕事？どういう仕事かな？伝説作りそう。確かに。何の伝説？もっといい伝説なら作りたいけど、やだよそんな酔っ払ってる伝説なんて。亜美さんにも弱点ありますよ。お酒は飲めない。すごい。そうなんだ。うん。やばい、いっぱい喋ってたから話すが。ガッツナイターならありますけど、当店ガッツナイターなら。結構音がさ。そうだね、ジェイナがずっと喋っとくわ。ありがとう。はい、ということで皆さん、今日は2カメ両方で青海を紹介したいと思います。なんならさやかちゃんのファンの方はね、私をあまり知らないと思うので自己紹介したいと思います。はい、さやかちゃんと同期のチーム S9 期生の青海ひなのです。あ、帰ってきたので以上です。え、これさやかちゃんが描いたキャラクター？え、そうすごい、なにこれ、猫？猫にカブトムシの。あ、そういうことね、動物大好きっていうアピールをしてるわけね。そうですね。これ青海さんがさ、アバター作るってなったらどんなアバター？あ、そうだね、いい質問だと思います。よかった。そうですね、誰が書くなら、うん、やっぱりそうですね、まあ、むずいね。よく考えついたと思います、これ。だよね、うん、でも好きなものね。でもみんなのも猫にすると思う。ニコルとユキとか。あ、そっか、飼ってるもんね、うん、ニコルとユキか、なんか昆布とか書きそう。昆布好きだから。昆布とスルメとか。意外すぎる。スルメかわいいじゃん、なんかスルメとか。シュールだね、なんか。そう、なんか変なのない。でもね、このさ、見てこのひよこかわいくない？え、かわいい。あ、そっか、ひなひよだから。そう、だからひよこ ね、なんかさ、勝手にさ、これ自分のキャラかなみたいな思ってるんだよね。勝手にひよこのかぶり物をつけてる人は私のファンかなみたいな。あー、そういうことね。勝手に思ってる、割と。じゃあこれ今言ったからさ、明日から増えるんじゃない、うん、か
かぶり物を結構行ってんだけどね。あ、行ってる。一人あ、でもここにいる。1,2,3 結構3人いるよ。結構このかぶり物の人は結構なんかひなぴよみたいみたいなこと言ってるんだけど、うん、まあ3人かな。少なくなってるのは3人かな。あ、本当。でもどうなんだろうね、このさ、うん、あ、みんなイヤホンに変えてくる。ごめん、いいんだよ。いいんだよ、別に。いいんだよ、嘘だよ。かわいい、素直。そう、優しいんですよ、私の方の皆さん。優しいね。でもさやかちゃんの方の方も優しいでしょ。優しい。あ、結構いるね。ね、多いね、そのカブトムシ。少し背の高い綺麗綺麗な歌声。あなたの耳に寄せたおでこ。あれ、またお茶飲ませて。ちょっと普段私配信で歌わないから。本当？みんなのがめっちゃ歌うけどね。嘘。めっちゃ、しかも SK の曲じゃないから。いつバンされるか分かんない。本当に怖い怖い、日々怖い。でもカラオケ配信じゃないからいいのか。分かんない、多分ダメなんかな。アカペラもダメ。ん、そうなの、分かんない。でも確かに SK のメンバーで48以外歌ってるメンバー聞いたことないな。巻き添えになるわな。一緒にバンします。やだ、私たち太陽コンビは仲いいので一緒にバンします。バンする時はね。そこもきついぞ。そうだよ。あ、待って、急にひよこ増えたんだけど。食べた、かわいい。優しい、ありがとう、ありがとう、ね、かわいい。特に え、リアルひよこいるけど。ガチじゃないこれ。美容王子だって。かわいい。面白い。へえ、ありがとう。ね、ね、昼も歌ったよって言ってたよ。昼も歌ったよ、めちゃくちゃ。カラオケ配信じゃなくて。してない。じゃあカラオケ配信できないんだって。なんかやろうと思ったけど、なんか携帯がね、カラオケ配信させてくんないんだよね。なんかイヤホンがいるのよ、コードが。そう、え、コードだけ、コードじゃなきゃいけないの。そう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 。じゃあ私も無理だ。わかんない、アイパッドもできるのかわかんないけど、できるのか。確かに。でも Bluetooth でやってる人見たことないかもしれない。よかったとはバレちゃった。聞こえてたんだ。あ、バージョンの問題もありそう。難しい。有線じゃないとダメだね。そう、多分ね。あ、そうなんだ。少し背の高い。そうで、ファンの人にさ、うん、歌詞わかんないから歌詞送ってくださいってここコメントに歌詞書いてくださいって言って、それを歌う。わかんないから歌詞。そういうこと。耳に寄せたおでこ、甘い匂いに誘われた私はカブトムシ。流れ星流れる。あ、乗ってきた。苦しい嬉しい胸の痛み。生涯忘れることはないでしょう。おお、うまい、きれい。ありがとう。なんで分かってくれた。ありがとう、逆に。そんな褒め言葉。よき。すでに酔ってるって来たよ。ね、こっちも。来た、うん、やっぱみんな思うんだね。テンション上がるとこんな感じ。かわいい。ご機嫌いいなのって言って。ずっとポッキー食べてるって。確かに食べてるね。うん、ずっとポッキー食べてる。お腹いっぱいなんだけどね、結構。え、やばいね。やばい。ちょっとどうしよう。え、ガルバあるのに食べてないじゃん。ガルバ食べてたじゃん。え、食べた。え、アオミさんずっとポッキーに目いった。でもひなのってガルバだよね。うん、ガルバ。ずっと移動時間食べてるのよ、アオミさんは。どっちに映ってるの。あ、こっち。あ、どっちも映ってる。あ、どっちも映ってる。ガルバって美味しいよね。なんかこれじゃなくて、うん、あのピンクいやつが好き。あ、イチゴ？イチゴ。白いやつかじゃん。普通のノーマルガルバ。さっき食べちゃった。あ、
気まずい気まずい、これはちょっとまずいかな、気まずい。でも中町あやちゃんが言ったんだけどめっちゃいいな、めっちゃいいな、めっちゃ面白い、好き、ゲゲって言っちゃう前なのも。YouTube で最近めっちゃ見ただよね、なんかさ、うん、テロップがないのにさ、うん、あんなに見て面白いと思うの初めてで、テロップないっけ、ないないない、一緒あやでやんすあやでやんすみんなもう流行ってるよね、流行ってるね、中でもフォローしました、だってありがとうどっちも映る、うん、そうだよ、何時見る YouTube 面白い、あと何見るかな、マミさん何見てんだろう、え、なんかいろいろ見るよ、本当に、音楽系、もう PV ずっと流してそう、あ、PV? PV 見ないな、あんまり、あ、そうなんだ、うん、面白い系を見る、ずっと何見てんだ、YouTube 何見てんだ、本当におはようでやんす見てるもう名前がおはようでやんすですよねおもろいもんだって、面白い、うちら3姉妹、うちら3姉妹、そうそう、あのさ、メイク動画見てハマったの、うん、え、そう、メイク動画ハマるよね、やばい、なんか発作みたいなTikTok めっちゃ見ただけで面白い、面白すぎる、ヤンス、そう、見たことない、見てみてください、ぜひ、うん、ヤンス、エミリー見る、エミリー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 チャンネル、さあ始まるよクレイーンみたいなやってる、そう、あと誰だ、あとはエミリーも見るし、何見るかな、あ、たまに丸山礼さん、あー見る、あれなの、あれ、あの丸山礼さんのさ、うん、TikTok あんま見ないんだけどさ、うん、TikTok にたまに見た時にさ、おじゃる丸のやつ知らない、髪の毛あれめっちゃおもろかった、え、私 YouTube じゃなくて TikTok の方で見た、そう、 YouTube なんだよね、あれ本当なんか、いやも TikTok の方で見た、え、あれすごいよね、めっちゃさ、うん、固めて、あ、そうだよね、あれめっちゃ面白かったで、話したらさダルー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 、なんで教え人あんないい企画を見たの、教え人見てるよ、いいなの、教え人のも見たよ、見てるよ、あー見てる見てる、最近の、最近大掃除のやつも見たし、うんうん、あとウィゴーのやつも見たし、あ、見た、いいね、見た見た見た、でも昨日あれだよね、うん、人生ゲーム生配信してたね、してたね、ね、ちょっとそれはまだ見てない、あとあれもジリナさんのも見てるよ、あ、見た見た見た、最近のだとキャラクター創設、ああ見た見た見た、選んでるやつね、見た、応募しとけばよかったな、あれあったのね、知らなかった、ね、知らなかった可愛かった、みんな、あ、鬼滅の刃キャッチャー見た、みたいな、あ、見た見た見た、いや、鬼滅見始めたんだって、最近ハマった、え、今8話まで見てる、え、マジ、え、今ね、まだまだ好き、え、待って、じゃあいい語って、あ、ちょっと語っていいですか、8話で語れる、語れないじゃん、聞いて聞いて、みなののおしめ紹介していいじゃん、いいよ、一旦、はい、サビトなんだよね、あー、そこ来たか、そう、結構マニアックって、だから、結構なんか、周りにいないわ、なんて、マイナーっていうの、うんうんうん、だからちょっとなんか知ってるアピールみたいな感じになっちゃうんだけどでも本当にサビト好きなの普通にそうなんだ、なんかでも、あ、え、この人がいいってなったの、その人見た瞬間なんかさ、うん、お面取ってさ笑った瞬間に、あ、確かに、この人きっとね、素敵だわと思って、うん、あの推しメンにしたんだけど、はい、お兄ちゃんに言ったらそれを、うん、え、なんかこの人にするみたいな、推しメン、推しメンこの人にするみたいなこと言ったらなんか、うん、この人もこの話でしか出てこないよって言われて、もう辛くて、うわ、もうね、辛かった、じゃあもう推し編する、いや、しないよ、あ、よかった、まだね、まだ超える人出てきてない、いや、もうこれが絶対来るよ、勝ち、え、でも柱も来たら来るよ、絶対、まだやめし、まだ行っちゃダメだよ、まだ今ね、名前も言っちゃいけない、あ、わかんない、あ、そっかそっか、一応言っとくね、私の推し名は渦井天元って人、天元誰誰、渦井天元、天元、そう、音柱の人なんですけど、あ、音柱、そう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 、ちょっと楽しみに、え、楽しみにしてく、わかった、え、じゃあ映画まだ見てないんだ、え、見てない、ほら、今あの一番さ、あ、強いさ、うん、鬼作る人いるじゃん、あ、いるいる、わかる、あの人がなんか、うん、なんかぶつかったんよ、肩がドンって一般人の酔っ払いと、あ、それで酔っ払いが、うん、お前顔が真っ白だなみたいな、生きてんのかみたいな、死にそうだなみたいなこと言って、うん、そしたら
そいつが俺は死にそうな、そいつ殺したよねやっぱ、うんうん、で、あ、殺したとか言っちゃダメだ、ごめんなさいごめんなさいなんかバーンってしたんですよ。で言ったら巨大がいつもバーンみたいな、上に上げてウォーみたいな。で言ったら女の人もうやばいみたいな、ビクビクビクってなって、うん、したらなんかその人が俺は死にそうかみたいな、俺はなんかこんなと思う、やばい、なんか死んないかやばいかみたいな、うんうんうん、弱そうに見えるかみたいなこと言ってて、うん、違う、あ、言ってた言ってた俺はなんか強いみたいな、俺の細胞バーみたいな、これ指でバーンって頭を刺すやん、もう結構グロかった、グロいよね、思った。鬼滅一人で見れないもん絶対、家族で見る、だからいつも1話目は私結構びっくりした、やばいよね、やばい、だって普通に家族そうびっくりした、焦った。ですごい、これでなんか俺の細胞を、あ、俺の血を大量に入れるとみたいな、細胞が爆発してみたいな感じで倒れて、うん、それでその人も死んじゃう、ドロドロみたいな、そう、ね、うん、でそれでその後になんか病院のあの鬼なのになんか人間の味方みたいな人いるじゃん、たまやさん、たまやさん、そうそう、あそこの2人好き、たまやさんに惚れてる人も面白いよね、たまやさんになんか年齢を聞くなみたいな、あったね、そこら辺マジっすかみたいな、そこね、うん、でも結構いいとこじゃない、そう、炭治郎がいいやつなんよ、めちゃくちゃやばいよね、でねずこめっちゃ可愛すぎん、え、可愛い、やばいんだけど、可愛すぎる、やばいよね、鬼になっても可愛いってね、うん、何事よ、本当やばいよね、普通に可愛い、炭治郎がいいやつすぎるんだって、マジで、なんか鬼にもちゃんとなんかさ、うん、こうやってなんか辛かったよねみたいな、この鬼いたじゃん、この鬼いた、わかる、この鬼その鬼もさ、なんかさ、うん、刺されちゃって鬼になっちゃって、お兄ちゃん食べちゃったみたいな感じで、その時の思い出してさ、その時に手握ってあげてさ、涙するとことかめっちゃ泣く、なんか、あでも炭治郎には惚れない、炭治郎はなんかもう好きって感じ、なんかお前いいやつやみたいな、もう好きだわみたいな友達みたいもうね、炭治郎はなんか幸せになってほしいなって思うの、確かにそれはそう、以上さ、以上さっきの手のさ、あの鬼、恨まないの、うん、なんかサビと食われて、え、食われた、え、最初ムカついたけど、うん、でもなんか、あ、帰ってきた、あ、お帰りなさい、安心しました、もう行きますか、はい、ということで、ここまででした、私たちのありがとうございました、ありがとうございました、では、私は夜配信します、バイバーイ、ありがとうございました、バイバーイじゃあねー